ゼロこと山崎です。ですね、今日は音フェチの動画も兼ねて、購入品を紹介したいと思います。今日はなんだっけ今日はテスト終わりというか、テストを頑張ったご褒美に母が、私が大好きなホットサンドを一緒に食べに連れて行ってくれると言ったのでホットサンドを食べに行きました。で、自由でお買い物をしてきたので、それを紹介しようと思います。すいません、またヨネックスのテニスの練習着というか、私中学校の時テニス部だったんですけど、これを着ていつも練習してましたまずこれ、T シャツです。ビチューついててかわいいこれはビジューグラフィック T シャツ A の M990 円です安い。 M ですね。私はシンプルなお洋服とかがすごく好きで、派手めなものも好きなんですけど、ちょっと大人っぽい格好がいいなっていう時は本当にシンプルな格好でコーディネートをいつもしています。こんなのがついてます。今日画質が荒いと思うんですけど、私この SD カードが2ギガのやつなので、画質がいいのにしたら18分ぐらいしか撮れなくって、だから画質をもう一段階悪くして長めに撮れるようにしてます。すみません。1つ目の購入品がこれです。で、2つ目、じゃん。これはルームショートパンツ A の S です。790円すごくプチプラ。ルームショートパンツ A790円S です。 S。 柄はちょっと待ってください。じゃらーん。メガネ、サングラスこんな感じで、後ろにポケット1個ついてます。すっごく短めで夏暑い時にいいなと思って、あと私は毎朝でない毎晩絶
ジなんですけど、足のマッサージはどんなに忙しい時でも欠かさずにしてるんですけど、ショートパンツだとそれがすっごくしやすいのでショートパンツを買ってきました。かわいい。これいろんな柄があって、スイカ柄とこのサングラスの柄とすっごく迷ったんですけど、結局サングラスにしました。次、3点目。自由のちっちゃな袋に入ってます。じゃあ気づいた方いらっしゃいますか？さっきの T シャツのビジューとすっごく似てます。さっきの T シャツのビジューがこんな感じ。買ったやつがこれ。はい、めっちゃくちゃ似てますよね。さっきのはもうT シャツそのままに T シャツ本体にそのままついてるんですけど、こんな感じでこんな感じでこれだと他の T シャツに合わせられないなと思って同じようなものを買いました。キラキラ黒と白の、さすがにこれには合わないんですけど私が持ってる T シャツに一番合いそうなのにしたらかぶっちゃって同じようなのになりました。これは鉄と真珠とここに真珠っぽいのが真珠と亜鉛合金と樹脂でできてます。メイドインチャイナ。これがフラワービジュネックレスの990円です。さっきの990円がなんとこの T シャツとさっき見せた T シャツと同じお値段みたいです安いや高どっちなんだろう。であとはマニキュアとピルケースともう一個なんだっけ、グリッターを100均で買ったんですけど、ちょっとあっちの机に置きっぱなしにしてきてて、ちょっと取りに行けないので買ってきましたっていう報告だけ
女漫画が一つと、このわかんないけど漫画が一つ、ちょっとカメラが反射するのでちょっと下向きで、ラストゲームっていう漫画の8巻です。ですね、私は漫画、少年漫画から少女漫画まで、少年漫画、少女漫画、小説、もう本だったら何でも好きなんですけど、雑誌も大好きなんですけど、好きな漫画の新刊が出てたので買ってきました。このラストゲーム、片思い10年一途男子恋の行方はこんな大学生活送りたいという書いてあります。これは本当におすすめです。少女漫画の王道なんですけど、こうね、一途な男の子が全然恋愛に無関心な女の子を頑張って落とそうとするお話になってます。で、そこに現れるもう一人のイケメンくんみたいな感じなんですけど、こんな面白いですね。笑えます。ギャグ的な要素も入ってるので、キュンキュンしつつあーって感じで笑えるのでおすすめです。ぜひ読んでみてください。次、オリミアじゃん。これは少女漫画でもなく少年漫画でもなく、なんて言うんでしょうね。すいません、うるさかったです。青春系超微炭酸系、青春超微炭酸系と書いてあり、一見地味だけど家ではすっぴん、家庭的な高校女子高生堀さんと、学校では地味だけど実はピアス&タトゥーだらけの美形男子宮村くん、お互いの秘密をなんたらかんたらって書いてあります。これは2巻なので、1巻がすっごく面白くて、この世界観がもうたまらないと思ったので2巻を買いました。男の子でも女の子でも楽しめる作品になってると思うので、ぜひぜひネットとかで調べてみて興味があったりしたら買ってみてくださいね。テストが終わったのでやっと大好きな漫画が楽しめます嬉しい。こんな感じですかね。なんかただの購入品紹介になってしまったんですけど、髪が結んでます。髪の毛私の動画はささやき声が好きだって言ってくださる方がとっても多くて、ちょっとささやき動画が撮れたらいいなと思って購入品の紹介をしてみました。私は
こんな音とか、この紙の感じとかがすっごく好きなので、開封動画とか購入品の紹介とかの動画を見るのがもうなんだか癒されるって感じになるんですけど、私と同じ方っていますか？ちょっとコメントとかで一緒だよとか、ツイッターとかでこうその気持ちわかりますみたいなわかるよって方がいたらコメントくださいそんな感じで、あとそういえばこれも買いました。ブロッキーの青と緑、これはテスト勉強に使えます。来ました。硬かった。テスト勉強で教科書の黒い文字とか消すときに使ってます。画質悪すっごく画質が悪い。ブロッキーは裏写りしなくて、マッキーみたいに独特な匂いもないので、テスト勉強の時に教科書の黒文字をこれで塗って、で赤シートで隠すと見えなくなるのでおすすめです。こんな感じで購入品の紹介を兼ねた音フェチ動画でした。本当にいつもありがとうございます。コメントとかテスト勉強してる時に動画を上げてコメントがたくさん来て、もう本当に心が折れそうだったんですけど、テスト勉強中にでも支えられたというか、頑張ろうって思えたので、本当にありがとうございます。皆さんが本当に大好きです。本当にありがとうございます。いつも見てくださってそう幸せです。恥ずかしいですね、なんか。よし、ではではこの辺で終わりたいと思います。皆さんいい夢を見てください。